弥五郎丼の館は、平成12年度農林水産省所轄の県営中山間地域総合整備事業の弥五郎地域活性化構想に基づき、自然と文化があふれる弥五郎丼の里づくり、集まれ仲間と共に新しいオラの村づくりを掲げて、民族芸能の伝承館整備に取り組みました。平成15年春に弥五郎丼交流活性化センター、弥五郎丼の館が完成しました。施設の規模は木造平屋建て635平方メートル、敷地面積は4450平方メートル、走行時期はおよそ3億2000万円です。